上総市長の神達健でございます。コロナウイルス感染症対策、今日は皆さんにお願いがございまして、この動画を撮らせていただいております。市民の皆様からさまざまな問い合わせの中でですね、具合が悪くなった場合にはどうしたらいいんだろうとか、また自分はもしかしたらコロナなんじゃないかと心配するお問い合わせも結構ございます。そういった時にまずどうしたらいいんだということでございますけども、ぜひこちらをご覧いただければと思いますけども、体調がおかしいなと思ったらば、まずはすぐに病院に行かずにですね、お電話で相談をしていただければありがたいと思います。病院も今大変な状況でありますから、そういう中で例えば風邪のような症状が4日以上続く場合、また感染していないか不安だなと思う方は、いろんな形でまずはかかりつけ医、かかりつけ医の病院の先生に電話をして相談してみてください。そしてまたはですね、2番目としては茨城県でこれは24時間対応で、土日祝日も含んでですね、24時間対応で相談を受け付けていますから、こういう症状なんだという部分も含めて相談してみてください。常総市も平日の9時から5時まで相談を受け付けておりますので、ぜひまずはすぐに病院に行くのでなくて、かかりつけ医かまた県か市の相談窓口にお電話をいただければと思います。できればこの保健所、今大変保健所は混み合っていまして、保健所のスタッフの皆さんは大変ご苦労されています。直接の保健所へのお問い合わせは控えていただいて、なるべくかかりつけ医か県か市の相談窓口に相談いただければありがたいと思います。どういった形でもこの微熱、軽い咳が出る、匂いとか味を感じない、いろんな心配があるかと思いますけども、そういったものを率直にですね、病院に行かずにまずは電話でご相談をいただければと思います。医療崩壊を防ぐためにも、みんなで助け合ってこのコロナに打ち勝つためにもですね、助け合い、また真心を込めて対応をお願いしたいと思います。